こんにちは、こんばんは、おはようございます。ギコちゃんです。ドッカンバトルの動画をお待ちの皆様、ありがとうございます。私ランク上がっておりませんが、ガシャを引きたくて動画を出しております。カードを出すですよ皆さん。私にとってはこれいつまでやってんだろうね、このドッカンフェス。上のやつすげえ長くない？そう、前も言ったかもしれないんだけど、ツイッターとかね、言ったかな、ちょっとどっちだか忘れたんだけど、ドッカンバトルってドッカンフェス365日やってない？これ基本的にはやってんだ、このフェスっていうのは。フェスっていうとさ、月1回とかさ、そういうイメージなんだけど、なんか1年中やってる気がするんだよね。まあ3周年とか2周年だからずっとやってるとか、そういう感じなのかな。もし分かる方いたらコメント欄で教えてください。そう、理解力がなくてね。じゃあ伝説降臨、これだよ、ブロリー。うん、運命の再会ってことで、このブロリーが欲しい。ブロリーがいるってことはパラガスは絶対出るだろ、 SR の絶対出るだろ。あ、いない、いないじゃん、やった。あ、マジか。よしよし、それならやる気出てきた、やる気出てきたぞ。で、いないいないいない、パラガスいない。はーい、ということで、いっちゃっていった。ん、して何、あ、これか、連続ガシャってことで100連引いていきます。ブロリー当てます。ブロリー当たったらもうやめますから。奇跡のブロリーで、ブロリーって伝説のスーパーサイヤ人だよね。ちょっと分かんないんだけどさ、スーパーサイヤ人の中で、あ、違う、サイヤ人の中に伝説のスーパーサイヤ人っていう金髪のサイヤ人がいるって話だったよ。伝説のスーパーサイヤ人、伝説のスーパーサイヤ人の中の伝説のスーパーサイヤ人なの？で、わかんないんだよ。ちょうど世代だったんだけど、ブロリーは。なんなら好きなブロリーはバイオブロリーなんだよ。どうでもいい？そう。スーパーサイヤ人の中の伝説のスーパーサイヤ人。でもわかんねえや。なんでなんだ？ブロリーってなんなの？一体。ストライクショット。まあいい、もうブロリーパッと出て。おーい！出てもいいんだよ、もう。もう終わりでもいいんだよ、これで。ピピピピピ、あ、ズヤッだね、これ。あー、ご飯ね、ご飯ちゃんね。あ、これもピックアップだったけど、半分削れてんの、これ。ピックアップで終わりか。まあ、今ので終わりだろうね、ぶっちゃけ。同じかい。おー、フリーザ、書き直しフリーザかっこいいね。トランクス、この伝説降臨はさ、おいおいおい、お前出すぎだろ、お前出すぎだろ。ご飯なんか2種類がしか出てないな、少ねえな、パターンが。オッケーオッケー、まあ2枚抜きしたからいいでしょう。はいはいはい、同じカードだけど2枚抜き縦2つになってるな、ワンペアじゃないか。じゃあいきましょう、次ワン、ツー、スリー、フォー、ファイブ、シックス、セブン、いってよ。はあ、ワン、トー、ツー、ギニューね。クイズやっちゃう、クイズ。クイズ、ギコちゃんやっちゃうよ。あ、違う、クイズ、ドラゴンボール。いきます。17号。ここの毛が気になって気になって。トーマ。よし。バーダック編だね。ヤムちゃん。あー、いいね。カメハメハでしょ、これは。オッケーオッケーオッケー。うん、トランクス。待って、爆死じゃん、これ。まずいまずいまずい。頼むよ。ヤコン、やめてー。ヤコンって何なの？そういえばどっから来たの、この生命体。セルみたいな尻尾してるけど。うわー、トテッポじゃなくてー、トテッポだー。パンブーキンと間違いかけた。あー、ピッコロね。あー、終わったー。嘘でしょ、お前ピッコロだろ、それはさすがに。やめろ、マントを上にブワーってやんの。もうやだ、もうやだ、絶対した、もう嫌になっちゃいました。ええ。三十連目いこう。レッツゴー。ブロリー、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 妖怪出るけん、出られんけん。スーパーサイズにスリーこれ。ワン。ドン、ワン、スリー。亀仙人ちゃん。ベジータ、うーん、
フリーザね。どうしようかな。昔ね、データックっていうゲームがあって、バーコード読み込ませると、ドラゴンボールのキャラクターになるっていうね、ファミコンのゲームがあって、フリーザの第二形態が当たったんですよ。なんだっけな、カードは、確かね、バーコードバトラーの、カルピス大帝とか、そんなような名前のやつだったら、フリーザ第二形態で超強かったっていうね。どうでもいいか。ブロリー来て。悟空ブラックはやっぱ奇跡だったのか、あれ。相関ってのは出ないんだね、やっぱ。アートミックさんか。作っていく。爆死ですね。まあでもたまには爆死しないとね、やっぱ張り合いがないと言いますか、なんかワクワクドキドキするっていうものがなくなっちゃいますか。何にもないけど大丈夫？え？ちょっと嫌な感じする。え？あ、やばいやばい、これやばい気がする。事前の演出が何もなかった。いかんぞ。しかしここでブロリーを出すのは俺だ。まあ観光殺法じゃねえだろ、これは。できんな、やべえ、やばいやばいやばい、あかん。まあでも事前室ない時点でもう終わったのは確定だったかなね。 SR までしょ。はいはいはい、そうですよね。ああ、終わった。やばい、2連続の爆死はなやる、なえます、それはさすがに。でも伝説降臨させますから、私は絶対に信じてます、ブロリーを。うん、またないけど、ドッカンテーブル入った？大丈夫？マジ？釣り嫌な予感すんな。今回も嫌な予感すんな。いや、タオパイプこのタオパイパイのやつさ、なんか AI なんとか研究所みたいな YouTube チャンネルでさ、タオパイパイのこの柱でこう飛べるのかどうか、実際人間はっていう、こう物理の法則にのっとって動画作られてるチャンネルあるんですけど、ぜひぜひ見てください。面白かったです。あー、やばいな、今回も。伝説降臨しないかな。やむに避け。あー、ダメだね、これは。事前演出がない時点で終わり確定か、やっぱ。そうだね。次の人なかったことにしよう。記憶から消そう、この10年は。ワン、ツー、スリー。お、スーパーサイジンになんなければ確定。なったよ。これ、尻下がりパターンってやつだね。さては。でもまだチャンスはあるけど、確定が来ない限り、SSR 来ないってわけじゃないから。全然あり得るからね。フリーザさ。ドドリア出たらフリーザ死んだけどね。あー、びっくりしたよ！ヘルファイターね。ダブルサンデー！オッケーオッケー。あー、悟空はね。悟空はいろんなパターン作る意味はないだろ。そんな人気ねえだろ、お前。ジース。あー、なんか初期の方のベジータって感じだな、これ。絵柄がね。なんかそんな気がする。でも2枚抜きはでかい。2枚抜きはでかいね。うん。ヘルファイターとベジータ。やべえな。1、2、3、4、4ね。あるよー。あー、もうやめて。でもさっきのパターンと一緒だから SSR 出る確率は全然あるから。次。このもう、このでっかいトランクス見飽きたわ。違うトランクスがいいな。てかトランク、あ、ヤシロベ。作っていく。虫っぽいんだよね、このトランクス。なるほど。あ、来たな、このパティン。やべえ。あかん。終わったか。あ、終わったね。トランクス率よ。トラウマになりそうなぐらいトランクスだよね、今回。ザ・トランクスですよ。1、2、3、4、2、ごめん。はぁ！ああ、懐かしいな、これ。
かなか伝説は購入しませんな。やっぱりその排出率は伝説級なのかな。ねえ、いやでもね、まあまあ1、2、まあこれ引くことに意味あるんだから、俺なんかがいくら課金したってセルライン1は無理ですね。だからやっぱりこの大盤振る舞いをこのメーカーさんがしてくれれば、多分セルランまたポッといくと思うんですけど、また何周年とかの記念の時やってくれるんじゃないかしら。よし、これチャンスあるよ。スーパーサイジ7あった、あるあるある、パリン、これパリン来た、伝説降臨するんじゃないの、ダブルサンデー頼む、伝説来て、伝説違う、あシャンパ、あーこれか、あ、終わりだな、これで。シャンパーだな、今回は。そういうことか。クーラー。うん。あ、前か。なんだこの前、バレンタインでしたっけ。そう、忘れちゃった。でもいいんじゃない、ラスト10連いくよ。これで、伝説当てて、俺は伝説になる。1、2、虹。ブロリー、来い、頼む、ブロリー来い、スリー、来ない来ない、やばい、ブロリー、ジースじゃないんだ、その学校何なんだ、一体違う、ヤーコンでもない、チチでもない、ブロリーが欲しいんだ俺は。何何この、あれ、あ、これ見たことあるな、初期の方のやつだこれ。ああ、あかんあかんあかん、これはあかんぞ、うん、これはあかん、あれ待って、ええ、待って待って待って、え、このこのご飯って LR じゃねえのこれ、ちょっと待って調べてます。やったー、はい、やったー、やっと手に入れたご飯、嘘でしょ、今日は伝説降臨とはいえブロリーの日じゃないの、いきそう、やべえこれ、やったー、あ、おっしゃった、何、あ、ご、ごく、やったー、もう悔いがない、わし悔いない、もう悔いなくなった、もう戻った、あー、すごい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 、唇乾燥しちゃった、一気に、やべえ、よくわかんねえけど当たったわこれ、やったー、シングルで引いちゃおうか、え、ブロリーじゃないのこれ、出てくる確率、なんでご飯出たの、ちょっとシングル引いて最後ね、熱魂したいと思います。怖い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 、やばいだろ、ブロリー狙ってたのにな、嬉しいけどびっくりしたわ、え、バーダックなの、大猿バーダック出た、すげえ熱魂になんないよこれ、ドキドキしちゃって、どうしよう、ドン、ない、試さえねんじゃない、1、まあ熱冷ましはちょうどいいでしょこれね、みんなもあのさっきやっぱり LR ご飯出てふざけんなって思う正直あるでしょ、俺ほとんどやってないのさ、お前に出ないで俺に出ろと思うでしょ、みんな、俺もそう思うんだよね、みんなに出てほしいんだよね、みんなに出てほしいんだけど、まあそのイライラをね、ちょっとこのシングルの爆死でね、あの緩和しますから、私ちゃんと努力しますから、よし、オッケーオッケー、いいよ、爆死していこう、爆死していくスタイル、いいぞいいぞ、シンね、海洋神の名前ってシンじゃなかったっけ、違ったっけ、よいしょ、これはびっくりした、ありがとう、まあこんぐらいにしとこうか、20個残してね、ちょっとまたランク上げとかしたいんでね、なんでご飯はなんで出たの、ご飯で出るのそもそも、あれ確率の壁超えたってこと、そもそもこの伝説降臨最近やってんじゃん、
この伝説降臨自体は今伝説降臨フェアみたいな感じでこういろいろとピックアップキャラは変わるけどしばらくやってるわけじゃん。ピックアップ以外の伝説降臨もやっぱり全ガチャが出るようになってるのかな、ちょっとわかんないんだけどね。はい、まあ、出たってことはそういうことなんだろうね。以上、ギコちゃんでした。バイバイ。